姫様、いかがなされました？ああ、いいえ、なんでもないわ。それにしてもレスター遅いわね。おそらく敵との交戦に手間取っているものと。そうよね。帝国がエルヴィンが相手だものね。敵だ！帝国が来たぞ！シェリー、無駄な抵抗はやめて降伏するんだ。レスターはどうしたの？あっぱれな最後であった。レスター様、なおさら降伏はできないわ。私たちのために命を捨ててくれた人たちがいるというのに、私だけ降伏なんてできないわ。つまらぬ意地など捨ててしまうことだな。お主が死んで誰が喜ぶのだ。皇帝ベルンハルト。世はこの世界の平和を望んだがため、大陸統一を目指した。決して領地拡大や殺戮が目的ではないのだ。我らが仲間を殺しておいて、よくもそんなことを。皇帝、覚悟しろ！無益なことを。やっぱり降伏なんてできない。あなたたちに従うなんて絶対にできない。たとえ死ぬか。愚かな。バカだね。死んじまったら何にもならないじゃないか。無意味な戦いは避けたいが、しかし二人の巫女は取り戻さねばなるまい。そうだな、やはり戦うしかないのか。この程度の敵に世が出る必要もあるまい。エルウィンよ、ここのことは任せたぞ。はっ。我が命に従い、その姿を現せ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。我が命に従い、その姿を現す。我が命に従いその姿を現せ。
みんな、無理に仕掛けないで。連中が登ってくるところを上から迎え撃てばいいわ。みんな、頼んだわよ。お前らの進軍をここで止めてやる。我が敵を撃て。まったく攻めにくいお城だな。そうか。ここは政権争奪戦争で伝えられる古の城、ツインキャッスルか。政権争奪戦争、数百年前のラングリッサーをめぐった戦いの話か。そうだ。ラングリッサーを求めバルディア城へ攻め込み、逆に滅ぼされたダルシス帝国。その帝都のあった場所だ。そんなところへ光の末裔が逃げ込むとは皮肉なもんだね。本当はあなたたち帝国の方がお似合いなんでしょうけどね。ラングリッサーでこの世を我が物にしようとしたダルシス帝国のように。ドレンから聞いたことがある。時の皇帝ディゴスが大陸征服の野望に取りつかれ政権を求めた。しかしその結果、ラングリッサーによって封印されていた魔の力を解放してしまったらしい。そのせいでこの世に魔物がはびこったのだと。一歩間違えばレイガルド帝国だってそうならんとは限らんぜ。大丈夫だと思う。魔族を滑るボーゼルは打ち倒したのだから。ボーゼルの悪しき波動が魔物を操っていたの。ほら、今ではこんなに弱くなっている。とにかくこの城をあなたたちの墓標にしてあげるわ。小娘が我々を舐めおって。まだまだ魔力を高めねばな。